ご機嫌クッキングのコーナーです、うん、今日の先生ご紹介します。今日の先生は新井直美先生です。よろしくお願いいたします。はい、新井先生よろしくお願いします。今日のお料理こちらです。さあ今週は手軽に魚介料理です。今日はタラの天ぷらカラフルソースですよ。本当にカラフルです。ではお願いします。はい、岩手県産のタラを使っています。はい、タラは皮を除いてください。そして骨も取って3等分ぐらいに切っておきます。ここに、塩コショウを振ります。はい、その後天ぷら粉をまぶしていきます。天ぷらの衣の方にはお味を入れないので、タラの下味は比較的しっかりめにつけていただくとバランスがいいと思います。はい、はい、準備ができました。それでは衣の方になります。天ぷら粉に今日はビールを加えます。同量っていうのは重さじゃなくて傘ですね。傘が、はい、大体同じくらい、はいはい、ビールを加えるとどんな、あのね、衣がサクッと上がるし、あとふわっと膨らみがいいですね。軽い感じに仕上がります。あれ先生がもうビール我慢できなくてってわけじゃないですよ。違う、ちょっと緩かったから少しだけ。岩さん、何を言うんですか。何を言うか、動揺してます先生が。でも今日はビールに合いそうな、ね、料理ですよね、うん、ビールには合うよ。合いますね、うん、あ、そして気が抜けたビールよりは、あのちゃんと蓋を開けたてっていうのかな、あ、そうなんだ、その違いもあるんですね、はいはいはい、その方が泡の勢いがあるので、ふわっとカラッと上がります。はい、残ったら飲んでください。はい、飲むんだ。衣にタラを絡めていきます。そしてこの後油で揚げていきます。揚げ油は170度から180度に準備しています。ただあのビールが入ると焦げやすさはありますので、あ、はいはい、あんまり高い温度で揚げると色がつきやすくなりますから注意してくださいね。はい、まあ、タラもいい時期になりますよね。はい、そうですね、はい、揚げている間にソースを作っていこうと思います。こちらの小鉢の方ですね。はい、野菜、カラフルなものを用意しました。パプリカです。はい、赤いのと黄色いのと準備しました。それからきゅうりですね。こちらの方は5ミリ角ぐらいに切ってあります。まあ、細かく切っていただければ大丈夫です。そこにパセリも入ります。うん、本当にそれぞれがいいですね。はい、調味料は簡単です。すし酢、そしてオリーブオイルが少し入ります。はい、あとは混ぜていただくだけです。それでカラフルソースの、そうです、うん、ですね、これからね、甘酸っぱい感じ、うん、いい色ですね、はい、本当にクリスマスにもいいですよ、こういうカラフルなものはね、はい、クリスマスカラーっぽくもありますもんね。そうです、なんかいろんなソースとして使えそうですね。はい、さあタラの方が徐々に上がってきました。確かにこうぷっくりしてるといいますか、うん、そうそう、つるんとこう、そう、ね、ぷっくりしてるけどふわっとしてるわけじゃなくて外はカリッと仕上がりますから、はい、すごい美味しいですよ。では盛り付けていきますね。お願いします。はい、だんだん色になってきました。はい、あんまり強い色はつけないで仕上げた方がいいと思います。うん、まあ、それとカラフルなソースが入るようなね、ソースがね入らなくなっちゃうからね。はい、はい、上がりましたね。わー、なんか本当、綺麗に上がりますね。そう、そうな、はい、わー、美味しそう。はい、ではここに今作ったソースをかけていきますね。はい、あ、いいですね。これで完成です。はい、お料理出来上がりました。材料のおさらいです。はい、2人分の分量です。まずタラは2切れから3切れ、そして赤黄色のパプリカのみじん切り、それぞれ大さじ2です。そしてきゅうり4分の1本、パセリみじん切り小さじ2、すし酢大さじ1、オリーブオイル大さじ2分の1、そして天ぷら粉、ビール、塩コショウ、揚げ油です。
材料レシピはホームページまたテレリンクに載っています。今日のクッキングの内容は放送終了後情報サイトテレイワヤでもご覧いただけます。ご覧ください。はい、ではいただきます。ソースをかけて、ね、もうカラフルですね。いただきます、たっぷりと。はい、はい、取りましたか。いただきましょう。おいしい。まずタラの天ぷらすごく美味しいですね。カリフワですね、はい、食感が。タラの身はしっとりしてて、そうですね、そこにこのカラフルソース、さっぱりしてて美味しいです、ね。寿司酢なのでただの酢ではないのでちょっと甘酸っぱさというところ で淡白なタラの味に少しこうパンチが効いた、ね、しっかりとした味付けのアクセントになるソースも合いますよね。あのソースのそれぞれの野菜の食感もいいですし、そう美味しい。軽く食べられますね、美味しい、はい、手軽にできますので、特にソースなんかもっと手軽にできますので、作ってみてはいかがでしょうか。美味しかったです。さあ、では明日です。明日も手軽に魚介料理。明日はエビとブロッコリーの炒め物を作ります。材料はむきエビ、ブロッコリー、そして片栗粉を用意してください。今日の料理は新井先生に教えてもらいました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。